ひょっとこチャンネルへようこそ。当チャンネルでは、私の好きな作家、作品について紹介します。本動画は伊藤潤二紹介シリーズです。参考文献はこちらです。本シリーズでは、伊藤潤二さんが漫画家になる経緯、作品の特徴、他の作品に与えた影響などを紹介します。本動画はシリーズの2本目となります。内容はこちらです。それでは本編に入ります。多くの読者を魅了する伊藤潤二作品、その特徴について紹介していきます。特徴は4つにまとめました。では、恐怖の発見、着眼点から紹介します。私はホラー作家に必要な才能の一つに怖がりがあると思います。例えばスティーブン・キングの作品を読むとそれを感じます。著者の作品解説を読むと、彼がすごく怖がりな少年時代を過ごしていたことが書かれています。これは伊藤潤二さんの作品もそうですね。読むと、伊藤潤二さんはこれが怖いんだと驚きます。また、言われてみればこれは怖いと新たな恐怖を発見することもあります。私がそれを一番感じたのは短編のグリセリドです。伊藤潤二傑作集11怪談に収録されています。アニメ伊藤潤二コレクションで映像化もされました。これの怖さですが、家で焼肉をやったことがある人ならわかると思うんですけど、焼肉の後は床が油でペタペタしますよね。この作品は油のペタペタが増殖して人を虜にして狂わせていくという作品です。油のペタペタを経験したことがある人は多いと思うんですけど、まさかそれがホラーになるとはと思いました。あとは渦巻きですね。映画化されていますし、漫画の絵だけ一人歩きしているので、読んだことがなくても絵だけは見たことがある方は多いかもしれません。この漫画を簡単に説明すると、渦巻きに呪われた町があって、その町で渦巻きに関連した怪事件が発生するという話です。作品では自分が渦巻きになる怖さが書かれます。読んでないと何それって感じになると思うんですけど、実際読むと強烈な絵の力で納得させられてしまいます。次に紹介するのが奇想天外な設定です。伊藤潤二さんが漫画の設定を考えるときは、怖さより不思議、奇妙であることを意識しているそうです。そのせいで設定が奇抜な作品が多くなっているそうです。また、特にホラー作家の特徴として幽霊話を書かないということがあります。伊藤潤二さんがデビューした当時のハロウィンは幽霊系の話が多かったそうです。他の作者と差別化を図るために幽霊系の話を書かないようにしていたとのことです。さらに言うと、本当に怖いのは人間、いわゆる人コアも書かないですね。ちなみに私は本当に怖いのは人間って言葉が大っ嫌いなんですけど、つまらない人間しか言わないイメージがあります。逆に言うと、幽霊話、人が怖い話が好みの方は、伊藤潤二さんの作品を楽しめないかもしれないとは思いますね。また、奇想天外な設定が厄介なものでして、伊藤潤二さん自身の発言ですが、自分の作品には起承転結の結はないと。奇抜な設定でストーリーを作ってるので、頭の中ではオチはできていても、実際にはページが足りなくて、無理やり終わらせることも多いそうです。そのため、短編が好き、長編が苦手だそうです。長編は書いてるうちについ終わらせたくなる、ともおっしゃっています。これらの発言は冗談半分、謙遜もあるとは思いますが、先ほど動画の中で、ギレルモ・デルトロの
伊藤潤二はスティーブン・キングに匹敵する巨匠というコメントを紹介しました。キングの有名作品しか見たことない方にはわからないと思いますが、キングの短編集には B 級映画っぽいというか、チープな設定の作品も多くあります。例えば、洗濯物のプレスマシーンに悪魔が宿って襲ってくるとか、工場の地下室で異形のネズミたちが大繁殖していて襲ってくるとか、このような作品もさすがのキングの描写力で怖く感じて引き込まれます。あと、このような作品も映画化されているのがキングのすごいところですね。先ほどの話はそれぞれマングラー、地下室の悪夢という名前で映画化されています。すみません、話を戻します。ギレルモ・デルトロはどういう意味でスティーブン・キングに匹敵する巨匠と言っていたのかというと、おそらく B 級短編の名手としてのスティーブン・キングと伊藤潤二さんを照らし合わせて評価したのだと思います。3つ目の特徴は緻密な絵です。奇想天外な設定の作品が多いと言いましたが、それだけだとただの変な漫画で終わってしまいます。ここで必要になるのが緻密な絵です。奇抜なアイディアを読者に伝える、リアリティを持たせるためには絵の力が重要です。どんな話でも納得させる力が伊藤潤二さんの絵にあります。また、作品で描かれる美女はとことん美しく、怖いものはとことん怖く描かれます。伊藤潤二さん自身、美しいもの、グロテスクなもの、その両極端を描くのが楽しい、とのことです。最後に紹介する特徴は、ギャグ、ユーモアです。これは伊藤作品を読んでない方には伝わらないと思います。今まで私が紹介してきた内容からは想像できないかもしれません。しかし、梅津和夫さんに影響されただけあって、伊藤作品の中には笑えるシーンがたくさんあります。ギャグといっても、あからさまなギャグというわけではありません。緊迫したホラーの中、不意に、あらら、と思わせたり、思わず、クス、とさせるような、そんなユーモアが紛れ込んでいます。ちなみに、全編笑いが満載の伊藤潤二の猫日記、ヨン&ムーという作品もあります。伊藤作品のギャグをあえて例えるならば、バキのギャグが近いでしょうか。バキは有名な格闘漫画ですね。格闘漫画だけあって、キャラクターの強さを表現する描写があります。その過剰な描写が笑いを誘います。有名なところですと、格闘家の脳を CT スキャンすると脳みそのシワが鬼の顔になっている。強い男は雷に打たれてもびくともしない。これは作者の板垣圭介さんも意識してやっていて、笑ってもらっていいとのことです。このように過剰な表現だったり、間の抜けた描写だったりがギャグやユーモアにつながっているところ、しかもそれがホラーと混ざり合っているのが伊藤潤二作品の魅力だと思います。ここで笑いと恐怖の関係について説明します。先ほど伊藤作品の特徴としてギャグ、ユーモアを紹介しましたが、どういうことかわからない方もいると思います。一見、恐怖と笑いは相反するものに感じますからね。しかし私は、恐怖と笑いは紙一重である、と思っています。本章ではホラー小説家、平山夢明さんの恐怖の構造を参考文献とし、説明を行います。平山夢明さんは、独白するユニバーサル横メルカトル、ダイナーなどが代表作のホラー小説家です。ダイナーは映画化漫画化されているので、ご存知の方もいるかもしれません。私は平山さんの作品が好きで読んでいますし、平山さんが出演していたラジオも聞いていました。それで面白かったのが、あれだけ怖い話を書く人が陽気でとぼけたバカ話をする人だということです。そこで、
不思議な出来事がありました。平山さんは怪談の本も書かれていますが、ある怪談話を本で読んだ時とラジオで聞いた時とで印象が変わるということがありました。具体的に言いますと、その話を本で読んだ時はゾクッとしたのですが、ラジオで聞くと笑い話になっていました。そのラジオを聞いた時、伝え方次第で話の印象って変わるもんだなと思ってたんです。そこで今回参考となるのが恐怖の構造です。これは平山さんが恐怖について分析した本です。人が恐怖を感じる理由やホラー映画の恐怖表現などについて書かれています。その中で笑いと恐怖という章があります。それを読んで、なぜ平山さんの話が怖い話になったり笑い話になったのか理解できました。そこで書かれていた内容を引用します。物語がホラーになるかお笑いになるかは単純に火力の問題なんです。また分かりやすい例が載っていたので紹介します。タバコ吸うからマッチ持ってきてと言われた主人公が松明を持ってきたら、恐怖よりも笑いが先に起こりますよね。バナナの皮で滑って転ぶという笑いは、転倒した人が頭から血を流し始めた瞬間から恐怖に変わる。このように表現の火力を変化させることによって物語が恐怖になったり、笑いになったりするんですね。平山さんの陽気な喋り方で火力が変化したため、本来怖い話なのに笑いが起きてしまったというわけです。これは興味深いと思いましたし、笑いと恐怖が紙一重な時は結構あると納得しました。ちなみに平山さんは伊藤潤二作品が好きだと本の中で書かれています。それで思いついたのですが、平山さんの短編を伊藤潤二さんが漫画化したらどうなるのでしょうか。ぜひ読んでみたいですね。私はこの火力の話を聞いてサンドウィッチマンのコントを思い出しました。彼らのコントでナイフで腹を刺された伊達さんが医者の富澤さんの診察を受けるというのがあります。コントなのでナイフで刺されている状態なのになぜか問診から始まりますし、医者の富澤さんはとぼけたことばかり言って治療してくれません。コントとして彼らが演じているので笑えますが、設定だけ見ると怖いと思います。セリフや演出の火力を少し変えれば短編ホラー映画になりそうです。重傷を負っているのに治療をしてくれない医者、結構怖い作品になりそうですね。追加情報ですが、所さんのメガテンという番組でも興味深い内容がありました。この番組は毎週一つのテーマに対し、その内容を科学的に説明するというバラエティ番組です。昔見た内容なので、記憶違いとかあったら申し訳ありません。その番組で、お化け屋敷をテーマにした回がありました。印象に残ってるのが、お化け屋敷の中でギャグを見ると、つまらないギャグでも笑ってしまうという実験です。実験としては、つまらないギャグを日常的な状態で見るグループと、お化け屋敷の中で見るグループに分けて反応を比較するというものです。もちろん双方に事前にギャグを披露することは教えません。比較した結果、つまらないギャグでもお化け屋敷の中で見ると笑ってしまう人が多いということが分かりました。おそらく怖がっている時は緊張が解けることに対していつもより過敏に反応してしまうためというのがその理由です。もちろん伊藤作品のギャグはホラー漫画の中で読むから笑えるというつもりはありません。私が言いたいのは、ホラーで感じた緊張感をギャグでほぐしてくれるということです。緊張感がずっと続くとだれてしまいます。緊張と緩和のバランスが伊藤作品の魅力になっているのではないかと思います。伊藤潤二紹介2本目は以上となります。当チャンネルでは伊藤潤二紹介シリーズと富江のストーリー紹介シリーズを公開しています。興味がありましたらご視聴をお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。